こんにちは、助産院バブバブ助産師の久子です。はい、今日はね、ウェブ相談毎日やってるんですけども、ウェブ相談で最近すごい海外のママたちからの相談が増えてて、みんな時差すごいんですよ。もうカナダとかニュージーランドとか、もうタイとかフィンランドとか、もうアメリカ、ハワイ、もういろんなとこからウェブ相談、時差も関係なく真夜中にね、してくれたりとかっていうのがあって、海外在住のママとねお話しすることが増えてるんですけどね、まあ、そのウェブ相談私がやってるのを、まあ、マークがうちの旦那さんが隣で聞いてるんですよね。ほんでね、なんかマークは海外で活躍をして過去していたことがあって、いろんなところに何会社出して頑張ってたらしいんですよ、私知らんけど。でそのマークが、海外生活のあるマークが、その海外今住んでるこのコロナの時代に住んでるママたちに向けてなんか伝えたいことがあるらしいんですよ。はい、なので海外のママたちへのメッセージを今日はお話ししたいと思います。頑張らんで適当で、チャンネル登録よろしくね。新着動画の通知が届くよ。はい、海外ママたちへのメッセージ、うちのマークさんがですね、皆さんにお伝えしたいことがあるということなので、はい、はい、入りましょうか。はい、こんにちは。はい、私はな、言っても私日本しか知らんから、もうというか関西しか知らんねんやんか。そうやな、はい、関西人なんで、まあ、今沖縄に住んでるけど、もうこんな関西弁バリバリやしな。あ、ほんまやな。そう、アメちゃんあげようか。アメちゃんカバンの中いつも入ってんで、食べる一個みたいな。僕も入ってんで、ね。ね、関西人はアメにちゃんをつけますからね。アメちゃんやからな。ちゃん、そう、まあ、そう、ちゃん、母ちゃん。それ違う。それ違う。うん、はい、まあでもね、私はずっと関西で住んでて、今沖縄ですけども、まあ、日本しか知らないんですよ。で今いろんな、ね、海外のママたちと触れ合ってるけど、その海外生活してる日本語が通じないところで、まあ、現地語できたとしてもや、ね、やっぱそこに住んでいる人たちの日本人の気持ちとか心って、私はやっぱ理解してあげられへんねんけど、そこに何か言いたいんやろ。そうそうそう、いや、この間ね、ドイツのママと、まあ、久子が、公開ウェブ相談をしていた時に、私もう全部ドイツ語なんで、本当に今日本語で話したいなと思いましたと久子に話しているその言葉がめっちゃ突き刺さったんですよ。うん、なんで？というのは、僕は、31歳の時にアメリカロサンゼルスに会社を作りました。そこで白人のスタッフを雇用しました。まあ行ったり来たりしていたんですけども、日本とね、で当然長い時は、その時ビザが3ヶ月かな、半年、ちょっと忘れました、すいません。今もまた変わってると思うんですけども、旅行のビザ3ヶ月ぐらい行けたのかな。で最大、ロサンゼルスにいた時があったんですね。流暢ではないですよ、でも英語でずっと仕事をしていたんですね。ホテルを借りて、でホテルと事務所の行き来、をしていて、とにかく初めて白人を使う、白人っていうか、まあアメリカ人を使う、っていうことで、習慣も文化も違う、まあストレスといえば、本当にめっちゃまだ頑張らなあかんのに、5時になったら5時2分ぐらい前に帰りよるんですわ。忙しく働いてるのに突然17時、そうそう、バイバイ、ちゃうやろとか、朝は5分遅刻するんですよ。なんとも思わない、めっちゃクール、で次の日来たら、昨日飲みに行ってきて、ダンスしてきてとかって遊びの話を、まあスタッフ同士してるんですよ。僕はもう初めてのアメリカの会社、どうしても、軌道に乗さなあかん、だからおそらく年でもやっとったと思います。やのにそんな気持ちを全く無視。でも面接の時は、私はこれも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 できます、あなたのビジネスにこんだけ貢献できるよ言うて主張するよね、向こうの人は。主張してで何も僕アメリカ分からへんし、
まあ、言うなら頼むわ、もうあなた退任するわって言って入ったらもう手のひら返してそれなんかアメリカ人バカにしてなんか悪口みたいになってるよ。もう悪口じゃないよこれは習慣の違いっていう話だから、日本人の日本で生まれて日本で暮らして向こうの方と出会って向こうへ移住して結婚して嫁いだ場合の話、ね、うん、まずその文化の違いっていう話で、そこに宗教も入ってくるんで、うん、日本は宗教を言うたらちょっと惹かれるよね、うん、でも向こうでは宗教当たり前なんで、ビジネスカード名刺をやり取りするとき、あなたは何教ですか、やってますかっていうのを言うの当たり前なんで、そういう文化の違いっていうことを僕はアメリカで体験して、でそれを英語だけで、まあ、3ヶ月いたときに、なんか無性に日本語を喋りたくなった時がありました。初めてかな、あれホームシックなんかな、多分すごいそれは何とも言えない気持ちでした。ほんでホテル取ったホテルが、まあ売り上げもないんで安いホテルなんで、本当に、まあ、スペイン人の街やったかなそこ、うん、あの晩ご飯買いに行くのもスペイン人が食べてるご飯を食べ、豆中心やったかな、豆だらけ、うん、それをいっぱい、うん、取って家帰ってきて、ホテル帰ってきてそれを一人で食べるみたいな生活、めっちゃ部屋も狭いしめっちゃ孤独やったよね。うわ日本語喋りたい、その時スカイプもなかったんですよ。で携帯で喋ろうも、携帯はあったか、あなんとかあったか、パカパカかなんかありましたわ。でそれ喋っても1分が700円ぐらいかかったと喋らない、使えないですよね日本語喋りたいな、めっちゃ喋りたい、なんかもうあの白人のあのこの文化も入っていけないな、もうあのうんってめちゃ、これから仕事がいけんのかなみたいな。お金もいっぱいかかりますよ実際。アメリカで仕事をやって会社たちかっこええなって言われるけども、日本帰ったら現場そんな全然違うんな中で孤独にめっちゃなったんで、そのドイツのママさんの気持ちがめっちゃ突き刺さって理解できて、そこは僕入ってきたよな。そう、もう喋りたいでしゃべる、ウェブ相談してるのにもうちょっとちょっとちょっとって入ってくるからさ入ってきたよな、もう突き刺さってさ、心動かされて入ってきて、なんとかしてあげたいっていう気持ちがめっちゃ強くなって、まあ横入りしてしまったんやけどね、うん、でありがたいことにこの YouTube やりだしてから、ウェブ相談海外からめっちゃあるよな。増えてるよ今、うん、下手したら1日に1件、いやいやいやもっとよ、2件、うん、普通に、はい、うんうん、なんかフィンランドとか本当に遥か遠方、うんうん、いろんなとこからいただきます、はい、でそこには向こうは時差があるよね、向こうこっちがこっちの日本時間関係ない、みんな関係なしに、今何時で、夜中の2時ですかな起きてくれてな、昨日もカナダ人の夫婦から連絡あって、今何時やった、7時間時差やって、うん、夜の12時って言ってたかな、あそうね、うんうん、夜遅くでもこうやって久子に声かけて、ね、そこにすがってもらうっていうかね、相談していただける非常にありがたい。ただやっぱり海外にいて久子のチャンネルは見ていただけると思うんやけど、やっぱり、まあ、もちろん費用もかかりますけども、時差の問題とかなんか遠いっていう問題とかね、国が違う海を渡ってる躊躇は日本にいるよりもすると思うんです。今あなたが不安で心配なその気持ちを久子に聞いてもらいたいってめっちゃ思ってると思うんですわ。今こんなに便利なオンラインで相談できる僕のその当時から言った夢の世界です本当ね、うん、本当やったらね、そのお住まいの海外から飛行機乗って沖縄へ来て久子に会いに来て相談するいうのがその時そういう時代やな、しないとできない。それが今こうやってオンラインで相談できる時代、時差なんか関係ない、不安な気持ち、文化と文化に間挟まれます。で特におそらくそうやと思うんやけど、向こうへ暮らすでしょ、
日本人として暮らすでしょ、うん、でも向こうに寄ったら自分が何人が分からへんなるんですよ。へー。例えばカナダでもアメリカでもいいです。アメリカに住んだらアメリカにずっと居とったらアメリカ人と接してるでしょ。気持ちがアメリカ人ライズになるんよ、うん、ね、扱いは日本人とされるわけよ、うん、わかる、うん、なんか仲間外れになった感じがあるわけよ。そこで微妙なメンタルの中でそういう境があるわけ。それがすごい微妙にストレスになるよね。なんかこの間、うん、どこの国やったかな、うん、ちょっと忘れたけど、うん、ママが言ってた、なんかね、日本人であるアジア人であるっていうだけで、うん、コロナって言われねんて、うん、あるやろね差別がな、うんうん、それで、うん、あの産後のママやってんけど、そのコロナ差別、アジア人であるっていうことで、うん、コロナやコロナやって言われて、うん、そんなことあんのって思うねんけど、うんうん、あんねんな現実に。いや、もうちなみに僕がアメリカ出て、うん、いろいろ活躍しとった時、ボソッとどっか工場の男の子がイエローモンキーイエローモンキーって言われたよな。ほんで、うん、でもう向こうに入っていくと、日本も中国も一緒やねん、まあ、アジア人国から言うたら、うん、だからチャイニーズとも言われるし、もう全然いろいろストレスのある体験、貴重な体験はさせてもらったんやけども、とにかく日本で子育てするだけでこれほど多くのママが、うん、心配と不安を抱えてストレスを抱えて産後うつになったりする子育てって大変やと思う。に加えてそれを海外でやるあなた、すごいすごいな、ほんまやな、尊敬します、はい、医療の現場行ってもちろん日本人の日本語が通じるドクターがいる病院もあると思うし、そうじゃないところ、英語だけで現地の言葉だけで医療を受けるっていう方も多いと思うよね。だから専門用語ほんま難しいよ。通訳入っても自分のこの気持ちを伝えてくれへんからね、通訳は自分の分身じゃない限り。僕も通訳を以前使ったことがあるけども、ちゃうちゃうそれ何言うてんねんって、ある程度例えば英語が分かったらちゃうやんそれってなるんよね。それもストレスやし、みんな言うねん、うん、その海外の今ウェブ相談のママたちがね、まあ、喋ってて、だからドイツ語やったり、うん、あの英語やったり、みんなその住んでるとこの言葉を喋るし、日常生活は支障がないらしいね、うんうん、でも私と喋ってみんな言うのはね、うん、その微妙なそのニュアンスっていう、うん、そこがやっぱり日本語じゃないと伝わらへんし、うん、で海外の言葉でその微妙なニュアンスを伝える表現力もないねんって、うん、そういう言葉がない、うん、だからそのやっぱり日本語、このデリケートですごく繊細な日本語やからこそ伝えられるものっていうのがあるらしくて、それをできるのがやっぱりこのスカイプでこうやって喋ることで、久子さんと喋ることで、私のこの何とも伝えにくい、言葉にしづらいこの微妙なラインっていうのがこう理解してもらえる、共感してもらえるっていうのが、こんなに嬉しいことやと思わへんかったってみんな言ってくれるんですよ、うん、思うわ。もうそれは日本で暮らしてる何倍もそう思うと思う、うん、何倍も。こうやってオンラインでウェブ相談、久子と直接喋れますんでね。いやでもただね、ウェブ相談今もうじゃ予約取れないね、だいぶ先までもう予約全部埋まってて、こんなだから紹介してみんなウェブ相談つないでって言うと予約取られへんの。その中でも3週間先やったら取れます。まあそうです、はい、まあ、そうですけど、はい、取れますんでね、ぜひ今そのいっぱいいっぱい溜まってることを、久子は解決できへんかもしれないけども、うん、久子は聞けますんで、うんうん、聞いてもらえるんで、ぜひ海外で大変な育児を頑張ってるあなた、遠慮せんと連絡取ってほしいです。できなかったら手紙でもいいです久子は全部読んでますはい、読ませてもらってます、うん、ありがとうございます、うん、気持ちを吐き出してもらって、すっきりしてもらって、ね、もちろん海外へ行く、ね、決断したのはあなたですから、うんうん、それはあなたの修行であるし過程であります、うん、でもそれを吐き出すことによってパワーを注力してもらいますんで、ぜひウェブ相談で久子とダイレクトに
話をしてもらう、話を聞いてもらうっていうことが海外体験の多い僕からぜひお願いしたいなと思います。幸せになってもらいたい、笑顔になってもらいたい、子育てって最高。久子さんのお世話になったおかげで本当に今の私があります。久子さんの存在がなかったらどうなっとったんやろう、怖いですっていうコメントもたくさんいただいてます。僕はなんかすごい経験があるんで、僕やったらもうすぐつないで、もう時差なんか関係ないですよ何時でも聞いてもらってすっきりして、さあ今日からまた頑張ろうって思ってもらいたいなと思ってます。もうそれ言いたい言いたい、もう海外のままにも僕喋りたい喋りたいずっと言うてたもんな、はい、よかったね言えた、はい、全部、はいはい、よかったね、はい、もう本当やったらねまだ喋んの、前冗談で言うとったり久子に言うとったんです、はいはい、さああなたの希望する地域に2人で行きますみたいな企画をやりたいな。もちろん交通費は全部自分で持ちます。あなたの住んでる地域でセミナーをやります、10人集めてください、20人集めてくださいってやりたいな、いつかな。なあ、コロナが沈静化されて ね、 ね、うん、僕はそれは本気でやりたいと思ってるんで、あなたも人を10人集めれる準備をしといてください。まあ本当は1000人ぐらいがいいけどね。そうやな、もう人数少なかったらテンション上がらへんからな。1000人ぐらいいるとな、そうそうそう、テンション上がるから。全部無料でやりますんで、はい、はい、僕の気持ちなんかいっぱい溜まっとったのを久子に最近お願いします、ちょっと言わせてって言って、海外でお住まいでママ、うん、本当に子育てありがとう、ありがとう、はい、今日頑張ってる、はい、頑張ってます、うん、すっきりしました僕はお時間をありがとうございました。はい、はい、それでは失礼いたします。はい、はい、ということで、もう私は海外ね経験がないのでね、なかなかそこの気持ちっていうのは分かってあげにくいねんけど、まあでも本当にたくさんの海外のママたちと喋ってて、この微妙なニュアンスを日本語で伝える喋るっていうのがこんなに大事やって気づかんかった、でもすっごい日本語で喋れるっていうのがすっきりしたってね、おっしゃってもらえるのでね、もしウェブ相談迷ってはる人がいたら勇気を出してつないでみてほしいなっていうふうに思います。海外で頑張ってるママたち、お疲れ様です、ありがとうね、これからも元気に頑張りましょう。はい、12人目産んじゃいました助産師久子の子育て学校、チャンネル登録してぜひ入学してください。